願いします。お願いします。はい。足元気をつけて。よいしょ。ありがとう。はい。事前にちょっとお願いしてたんですけど、ベベのスペシャルハーブトリートメント、今日はこれをねやってもらいます。ママ水だ、このペンかわいいでしょ。めっちゃ頼みまくって5本買おうと思って届いたら、5本入りが5セット届いたんだよね。やっぱ注文って難しい。ちょっとね、最近しばらくケアしてなかったから、うん、お月が出てきたから、はい、つるっとさせてほしいです、ね、はい、お任せください。着替えます。今日は微腸活ケアパッドでオプションをつけてもらいます。いいよね。いいですね、すごく。そう、流れが良くなるので、うん、お腹の調子も良くなるし、便秘の人とかお酒よく飲む人とかにもおすすめ。こんな感じでお腹を温めながらクレンジングとかね、いつも眠りそうになっちゃう、どうでしたかっていう感想言えなくなっちゃうから寝ないようにね、はい、みんな頑張ってるよね、スタッフたちも。頭を上げます。お願いします。触ってみて、はい、ダラッとしてますね。ダラッとしてきたでしょ。赤みもありますね。ね、花粉ですかね。花粉かな。この間アレルギー検査したら、杉がめっちゃ危ないレベルの花粉持ちだった。今って杉発動してる？はい、発動してます。杉が暖かくなります。はい、暖かい。手が暖かいね。鼻も暖かい。私もやったの結構あったかいって、いつも本当は逆って言いますけどね。そうだよね、手が冷たいと心がっていう。今これは筋膜引き上げ、リフトアップにつながる筋膜にアプローチしたマッサージをしてもらってます。ついにベベ YouTube 登場。登場ですね。みんなが待ち望んでました。ね、どんな感じなのかってね。でも今日全部伝えきれるかな。いっぱいあるからね。いっぱいありますからね。確かに。お腹の位置を変えなきゃいけないですけれども、うん、変えて大丈夫ですか？うん、私変えちゃうね。本当乾燥してますね、バサバサ。はい、乾燥待ったよ。今度みんなで熊ちゃん温泉に行くんだよね。そうなんです。熊ちゃん温泉ってお鍋屋さん渋谷にある北海道から出たお店らしいですね、うん、あ、北海道からなの。あ、そうなんですよ。あれ、今度っていうか明日じゃん。明日ですね。明日だ。おー、痛いですか？ゴリゴリ。息苦しくないですか？大丈夫です。美容効果のある洗顔なんだよね。数分置くだけでパックの効果があったりとかで美容液が浸透しやすくなる。もう一回、うん、このままで大丈夫ですか？大丈夫だよ。もう一回外していきます。こんにゃくの成分、こんにゃくの成分で目に角質をお掃除してから、唇と目元の保湿保護していきます。はい、です。以上で濡らしませていただいて、ありがとうございます。目元、ひねりと爪とかあります。
引きそうな香りがするわ。大丈夫ですか？大丈夫です。ケラチンみたいなやつ、うん、あれっていいんですか？あれいい、結構気に入って使ってる。え、お風呂の中で使うやつかな？あれ流すやつ、うん、そうです。結構いいよ。かわい買い足そうと思ってさ、アイハーを見たらなんか売り切れてさ、買いに行くからね、するといいんだけど。ネットでしか買えないんですか？うん、海外のものだから、うん、あれが店舗に売ってんのかな、見たことない。昨日久しぶりに髪の毛宿毛矯正してきた。うん、そうなんですね。うん、でも全然もともとストレートだから、うん、宿毛かけたみたいな分かんなかったですけど、なんかね、ナチュラルなんだよね、すごい。あとずっと長年かけてるからうねってしてるイメージないよね、きっと。ないです。根元がね、伸びてくるとこう頭が四角くなってくるから、そうリタッチ、根元のリタッチで宿毛かけるんだけど、どんぐらいにペースでいくんですか？今回はね、5ヶ月ぐらい行っちゃって。そうなんですね。本当は3ヶ月に1回ぐらい行ってたんだけど、だいぶちょっと空いてしまい、久しぶりに行ってきたね。なんかお知り合いの三茶、知り合いじゃない、初めましてなんですね。そこは3回目ぐらい。うん、そして三茶行ったんですね。そう、昔は三茶でよく遊んでたんだけど。あ、そうなんですね。うん、なんか飲み屋街があるじゃん、三角地帯とか。はい、ああいうところで友達とよくご飯食べてたんだけどさ、うん、私向こうの方住んでたから。だけど住む場所がやっぱ変わるとなかなか行かなくなる。うん、そうですよね。東京でさ、ご飯食べるんだったらどこが一番好き？エリア。エリアか。昼は？じゃあ昼はみなとみらい、横浜方面が好きで、あ、夜も好きなんですけど、夜はちょっとお酒飲むってなるとわちゃわちゃしたのが好きなので、エビスが好きですかね。エビスなんだね。わ、かる。わかる。ごちゃごちゃしすぎてないのもいい。あ、確かに。渋谷とかさ、新宿とかさ、はい、お店たくさんあるけど、その分人もたくさんいるじゃん。はい、だからなんかちょっと疲れちゃう感じはあるけどね。硬いとかさ、やっぱ分かる？触ると。分かります。つぶさんそんな硬くないですか？硬くない。はい、大人すっごい硬いので分かりますね。頭皮動かない。あ、そうですね、動かなさすぎて。そういう人って大体肩もやっぱ硬いので、セットだから分かりやすいです。確かに。あとちょっとでオフするので準備いたしますね。はい、お腹取っちゃいますね。ありがとう。うん、汗かきました。いい感じに。そう、いい感じに汗かいた。うん、このハーブやるともう本当にピカピカになるからね、大好き。もともと剥離させる目的のハーブじゃないから、ピーリングじゃないから、ダウンタイムとかもあんまりないし。あ、でも古い角質が溜まってる方なんかは浮き出てきたものがカサカサしちゃう場合もあるんだけど、基本的にはダウンタイムがないハーブなので、そういうのもすごい嬉しいポイント。受けやすい。お願いします。ふさとさん、ゆうなさんが来ました。おはよう。あ、足触ってくれてる。動画撮ってるんですか？あ、そう、動画撮ってるの。ありがとう。すごい贅沢だわ。フルコース。フルコースだ。おはよう。おはよう。ゆうなが足をマッサージしてくれてます。ありがとう。そのディズニーで一番何のお話とか。お話？はい、人物とか。人物？はい。悩ましいけど、でも美女と野獣かな。ラプンツェルかと思っちゃいました。うん、ラプンツェル見たことないの。うん、ルナは？ベルが好きで、プリンセスが、あ、昔アリエルだったんですけど、最近はベルが、ベルと野獣が一番好きで。美女と野獣？あ、マリーちゃんも好きで。あー、かわいいね。おはようございます。マリー、あ、おはよう。おはよう。あ、ゆかちゃんが来た。大集合。ここにまあ、YouTube 撮ってる。そう。
仲良しだよね。仲良し。もうお腹空いちゃった。何食べたんですか？親子丼。結構朝からぶっちゃけ手作りですか？そう。昨日さ、小沢酒造に行ってきて、沢の井っていうさ、日本酒知らない？そこの酒蔵が小沢さんがやってるの。親戚とかじゃなくて。全然違くて、そこの酒蔵なんかツアーで行ってきたんだけど、バス乗って。バスツアーですか？ね、そう、そんな感じ。すごいですね。小沢酒造行った後にもう一個酒造に行ったんだけど、そこで出会ったみりんがすごく美味しくて、でこのみりんを使ってちょっと親子丼を作りたいってなって、今日早速打ってみた。いいですね。少し置きます。今度熱すぎてないんですか？はい、あったかい。これはオプションのパックなんだけど、肌をすごく鎮静してくれるから、例えばニキビでさ、ぐちゅぐちゅの肌になっちゃってる人でも使えるパックなの。すごい肌がね、休まるパックなので、炎症やばいっていう人はね、ぜひ受けてみてほしい。引きました。良かったね。素晴らしいパックだね。ありがとうございました。ピカピカになりました。ピカピカ、ありがとう。着替えます。こういうベベカウンセリングバインダーを使って最初カウンセリングとかねするんですけど、皆さんの症例とかも載ってたりして、結構本当にみんなの肌が変わってるから参考になるかなと思います。髪の毛はどうしよう。あ、ねえ、お土産ありがとう。お土産もらいました。嬉しい。すごく気に入ったのでサロンに残してます。よし、OK。 ちょっとお腹が空いたので外に出てランチをしてこようかなと思います。今日はとってもいい天気だから気分がいい。ご自分でって言われて、分かりましたって言って、隣があのオーガニックストアで。シシシシシシ、思い出の動画です。よいしょ、よいしょ。手で可愛いです。チョコレート、かわいい。どうぞ、帰ってください。え、いいの？はい、ありがとう。いただきました。ありがとう。美味しく食べるね。はい、バレンタイン。あ、いいね。結構しっとり全体につけてるんですけど、カーブだけがリップ。あ、はいはい、口専用。あ、その時つけてるやつか。はい、ちょっと仕事をして、今日はこのクリームを買っていきます。クレアゴーテのシェリースキン。ずっとクレア使ってたんだけど、クレアスキンよりもシェリースキンの方がね、残ってできてるっていうことなので、今結構乾燥が進みがちなので、こっちがいいかなと思っておすすめしてもらったので、こっちを買います。スパチュラ切って
今からちょっと勉強します。ちょっと赤みが出てきちゃったけど、久しぶりのハーブだったからいい感じに活性してる。綺麗にエステもやってもらったので、これから帰ります。それでは、